ヤッホー、イルカです。スズキキャリー DA16T のエンジンオイル、あとエレメントもジャッキアップやスロープなしでそのまま交換します。よろしかったらご覧ください。ドレンボルト、オイルフィルターの位置はこちらです。運転席と荷台の境目ぐらいのところ、このステップのあたりですね。このステップのあたりをこうずーっと下に行って、でこっから上を眺めますとドレンボルトがあります。そしてその横、この奥にオイルフィルターがあります。これもジャッキアップとか馬とかかける必要は全くありません。運転席シートのトグルラッチ、赤いレバーを上に上げて開けます。あとこれリクライニングでね、これを倒さないと開きません。そしてこれを持ち上げると。でこう上げて、ここで固定するための紐が後ろのヘッドレストの辺から出てるんで、これをかけて下がってこないようにするということ。レベルゲージが中央寄りで奥の分かりにくいところにあります。この黄色い輪っかです。これがオイルレベルゲージです。オイルレベル上限ギリギリまであるようです。汚れていますが粘度はまあまああるようです。レベルゲージを少し抜いてオイルが抜けやすいようにしておきます。助手席側のトグルラッチも同じように外します。ここ引っ掛けてね、閉まらんようにして。フィラーキャップですが、これと間違ってはいけないですね。これラジエーターで、これクーラントで、これオイルって書いてあるから、これです。ここにね工具が入ってるんですよ。邪魔だから取りますわ。これジャッキのカバーやね。取らんでもよかったけど、ここにジャッキが入ってるということ。フィラーキャップは黒いゴム線です。ネジではなくて差し込んであるだけです。キャップを忘れないように、これでシートを下げたらここに当たって閉まらないと思うから、わざとこういうところに置いとくんですが、今は緩めておく程度にしておきます。ドレンボルトに 14mm のメガネレンチをかけて緩めています。右手でメガネレンチを押さえながら、左の手のひらで反対側の端をポンポン叩いています。外れたね。そしたら下で受けます。ちょっと100均のね容器を用意して、これね結構長いんですが、アルミのドレンパンなんで、ちょっとフラフラしてきた、にじみ出てきた、取れそうになったらね、これボルトの先で蓋するんですわ。そしてパッと勢いよく手前に引っ張れば手が汚れない。別に手汚れたって構わへんけど、じゃあポタポタ落ちるようになってきたんで、そろそろいいと思います。これ銅のパッキンがアルミのパッキンに変えますわ。いいと思います。これで手でね最後まで締めて、油漏れとかよくわかるようによくきれいに拭いときます。 14mm です。これでグッと締めます。グッと締めたらいいんですよ。こんなほんで漏れたらまた増し締めすると。あんまり強く締めない、漏れない最低限の強さで締めます。だいたいグッと締めたらそれで漏れないと思います。トルクよりも手の感覚で覚えた方がいいと思います。あんまり強く締めすぎないことですね。力いっぱいっていうのは良くないと思います。そしたら次はこれオイルフィルターがここにあって、カップレンチでオイルフィルターを外します。手で緩めますわ。出てきた。これしばらく出しときますわ。そろそろかな。これがようこぶすね。上下感覚わからんようになって。オイルフィルターは取れました。これ今外したオイルフィルターね。手持ちのオイルフィルターはこれだったですよ。やったら長いね。直径は同じなんやけどね。オイルフィルター手持ちのやつちょっと違うみたいですわ。これはもともと続いていた鈴木純正やね。ネジがね違いましたね。これ6回転ぐらいで着座すんやけど、これちゃんとはまんねんけど、だいたい3回転か4回転ぐらいで動かんようになる。着座するんじゃなくて動かんようになるって感じや。だからここのネジが合ってないし、これはねホンダアクティ前乗ってて、それの買い置きでしたね。これあかん。それで急遽自転車で2まで行って、スズキの社外品だと思いますがね、長いなこれ。ちょっとね高かったですよ。877円もした。
まあこれつけますわ。ここなんか最初からシリコングリスみたいなの塗ってあるんで、これ塗ろうかと思ったけども塗らないでそのままつけます。エンジンオイルを塗る必要はないです。ここは綺麗にしておきます。まあ、これ新しいやつ、ちょっと長いですけどね、これはネジちゃんとはまると思いますね。これで着座しました。着座してから4分の3回転って言うけども、どうなんですかね。そんな4分の3回転も回さなあかんかな。これで90度、これで180度、まあそんなもんかな。こんなぐらいでいいと思います。急に硬くなったからもうこれでいいと思う。5W30 ですね。これどうすんのこれ。こんなんできる？うわ、これやっぱり先、これやっぱりなんか先がなんかついてないとあかんわ。オイルポットでやるしかないですわ。こんなお困ったとこにあったら。できるだけこの注ぎ口をね、上の方に持ってくると滑らかに入りますね。まあ3リットルぐらい用意しておきます。2リットルか 2.5 リットルぐらい入れたところでオイルレベルゲージを見てみると、半分ぐらいのレベルまで入りました。ここでオイルフィルターにオイルを回すためにエンジンをかけます。同時にオイル漏れもチェックします。今ドレンボルトとオイルフィルター見てきましたけども、漏れはありません。2、3分運転してエンジン切りました。で、オイルレベルもう一度見てみます。加減ぐらいですね。加減ぐらいになってます。もうちょっと入れないといけないです。まあどのぐらい入れたらいいのかちょっとわからんけど、まあ今ちょうどこの真ん中ぐらいですね。これでいいとは思うんですが、もう少しだけ足しておきます。上限より4分の1か3分の1ぐらい下がったところです。これでいいと思います。フィラーキャップを忘れずに閉めておきます。座席を元に戻してトグルラッチを閉めます。オイル交換のね、この、電気、これを消すのはスイッチ入れてすぐにこれをオドメーター押すんですわ。点灯中に。これを押しながらスイッチ入れるって感じかな。で、消えればいいんでしょ、これ。で、消えました。これでエンジンかけてもこれでね、オイルの電気は消えました。リセットできました。